第2回描画テクニックになります。ここではですね、まず背景描くためにですね、知っておかなきゃいけないこと、技術、テクニックをですねお伝えしていこうかなと思います。皆さんは透視図法というものを聞いたことがありますか？パースって聞いたことありませんか？パースペクティブってやつですね。これはですね、3次元、立体のものをですね、2次元のもの紙に書き写すときに、立体的に書く技法のことになります。こちらをですねちょっと説明をしていこうと思います。はい、こちら、ボックスティッシュですね、箱ティッシュ、作業のともに、これは必須ですけれども、これを使ってですねちょっと説明していこうと思います。箱ティッシュ、自分で持ってですね目の下、よりも、目よりも下にですね、ボックスティッシュを持つとですね、箱ティッシュの上の方が見えます。この面が見えますよね。そして徐々に上げていきます。そうすると箱ティッシュの下の面が見えるんですね。これ、例えば僕の正面に来たら多分僕の目が見えないということになっていると思いますが、見えませんね。側面が見えます。そして例えばこれを左右に振ると、こっち側に振れば右の面が見えますし、こっち側に振ると左の面が見えます。パースペクティブっていうのはですね、これどの面が見えるかな、その空間に物があったら一体どの面が見えるんだろうっていうのをですね、紙の上で簡単に知る方法なんですね。なので、今ね、どこから見てるかって言いましたね。僕の目を基準にしましたけれども、皆さんも画面の中で目線、目の位置というのを大事にしてもらいたいんですね。パースペクティブの中では、目線とか水平線って呼ばれるものですね。自分の目の高さに線を引いて、この線上で見てますよ。ここよりも下にあるものに関しては上の面が見えますよ。ここよりも上にある、下の面が見えますよと、こういうふうにですね、決める。これがですねまず最初なんですね。目線、これがですね、いわゆる目線イコール水平線って言われてます。例えば何にもない、原っぱのところ、ですね、立って目線がありましたとなったら、向こう側に、見える水平線っていうのもこの線なんですね。なので覚えておくと、いろいろ便利かなと、思います。目線イコール水平線です。じゃあ、具体的に、透視図法に関して、説明をしていきたいと思います。まずはですね、透視図法に関しては、もう一個大事なものがあります。消失点というものですね。消失点はですね、物が、空間上にあってでですね、集中するポイントがあるんですね。線が集中するポイントがあるんですね。奥行きに対して集中するポイントがあります。必ず絵で描くと、そのポイントをどこかに決めておく。そして、そのポイントがいくつあるか決めておかないと、立体物としておかしいことになってしまうんですね。じゃあ消失点というものを、何個取ればいいのか、どこに取ればいいのかっていう話ですね。実はどこに取るかっていうのはですね、さっきの目線に関わってきます。この目線、この線の上に必ずポイントが来ます。何点あってもこのポイントが来ます。これは覚えておいてください。かなり難しい話をするとですね、実は目線っていうのは消失点の集まりと思っておくと間違いないかなと思います。必ず目線の上に消失点が来ますよことですね。そしてじゃあいくつ点があるのかな。これはですね、二次元にものを書き出す場合、この3つのやり方がメインです。まずはじゃあ1ってあります。一点透視言われるものですね。消失点はこれ黒い棒は目線ですね。ここに目があります。そしてその線上に1個だけ点があります。1個ポイントがあります。これはですね一点透視です。一点透視はどういった空間に向いているかというとですね、例えば長い廊下を
真正面から見た時とかですね、部屋を描く時、必ず一点通しにすることによって、空間の把握がしやすくなります。奥行きが非常に、詰まって見えるやり方になります。ちょっとだけ注意すると、例えば、ここにね、ポイントがあるということは奥行きが結構きつめにかかりますので、ここに書いた長さって結構な長さになることが多いですね。ここだけちょっと注意が必要かなと思います。一番シンプルな一点通し。そして増えていきます。二点通しです。水平線、目線、ここに目線がありますね。ポイントが2つあります。2つあります。そうするとですね、真ん中にものがあるとですね、2つの面が見えますよ。こっちの集中する奥行き、こっちの集中する奥行きがあるよ。これが二点通しですね。二点通しってどういうものに向いてるかっていうと、例えば大きい建物、ビルだったりとか、学校の建物だったりとか、そういうものを外側から描くときに、非常にね一点通しだと単調になってしまいます。非常に単調になってしまうので、よりリアルに描きたい場合は、二点通し、点が2つあるよ、いうふうに書くといいですね。割と大きいもの、あるいは立方体、ただのね四角、あるいは豆腐とかね、そういうものを書くときにも二点通しを使って書くとよりそのものがリアルに見える、そういうような効果がありますので、二点通し、これもですねぜひ覚えてください。そして究極です。三点通し。これはですね、実はさっき言った僕のね目線上に点が必ずあるんだよっていうところから一個だけ外れるものになります。これだけちょっとだけ例外があるんですけどね、基本は二点通しとそんなに変わらないと思います。1個2個、2つのポイントが目線上にあるよ、これは変わりません。でですね、もう1個、こちら上にポイントがありますが、これ下のポイントになることもあります。下に書くこともありますが、目線に対して垂直のラインのところでですね、点は1個打つと、それで1、2、3点通しという形になります。これはですね、考え方としては、2点通しに上にパースがかかった、下にパースがかかったというのを想像してください。2点通しプラス上パースか下パース、そう覚えておくととても理解がしやすいと思います。これはですね、さらに巨大な2点通しよりもさらに巨大なものを描くときに有効です。例えばビルを真下からこうやって眺める、そんな絵を描きたいっていう場合に上パースがかかっていることによって非常に巨大感が強調されます。例えばビルを上から見下ろすなんていう構図の時も、下にパースがかかっていると非常に巨大感が、生まれますね。こういうところがですね2点通しと3点通しの違いです。3点通しは2点通しと全く別のものっていう考えよりかは2点通しプラス上パースか下パース、そういうふうに覚えておくと非常にやりやすいです。で、こんなようなパースペクティブの、理屈があります。これをですね、使って例えばビルをこの中に描きたいななんていう場合、パースに沿ったビルを描いていけばいいんです。このパースの空間に沿ったものですね。必ずこの消失点に線は向かいます。こうですね。このポイントに向かう線です。パースペクティブのいいところ、さっき見えるところが分かりますよって言いましたけれども、書くときにも基準があるんですね。必ず消失点に沿った線だけしかこの空間にはないんですよっていうのが、パースペクティブなんです。ですからこれ難しく考えないで、このパースの中に物体があるっていうガイドを作ってますよということをですね考えながらやっていくといいのかなと思います。例えばこの2番、この中にですね例えば円とか、円柱とかね、結構丸っこいものが入ってますよという場合どう書けばいいんですか、ちょっと悩むと思いますけれども、この四角ね、ちょっとこれ
ここが長いですが、例えばこの立方体ですね、この立方体、この中にですね丸が球体が入ってますよっていうふうに書けば、もうすでにこれはパースに合ってる、沿ってるものになりますよね。球体なんかはなかなか難しいですが、まずはね四角で囲ったこの空間の中に丸があるんですよっていうふうにやってあげると非常に書きやすいです。これはもう例えばビルとかよりももっと複雑なものを書くときに有効です。車とかですね、あとそうですね、丸っこいものいっぱいありますけれども、例えばなんかオブジェとか書くときに非常に複雑な形になってきますが、オブジェ全体を四角の中に入れてどっちのパースに沿っているのかなっていうふうに考えていくと非常に書きやすくなります。そのためのガイドとしてですね、パースペクティブっていうのを使用していきたいと思いますので、皆さんもですね、ぜひちょっと勉強していっていただきたいなと思います。さらにですね、じゃあ、どういうふうに実際ね、形取っていったらいいのかなというところで考えると、デッサン的な陰影というのも大事になってきます。例えば球体があってですね、光源があるというふうになると、はい、これデッサンです。画用紙にね鉛筆で描いたんですけれども、そういうものはですね必ず陰影がありますね。陰影があります。影ができるんですね。こういうところを書き込みでやるにしろ、スクリーントーンで表現するにしろ、デッサンと同じように光の当たっているところは明るいよ、影ができるよ、暗いよっていうところはですね全部表現してあげるというのが大事になってきます。ここでもですね必ずこれだけでもかなり丸くなりますよね。そして影が落ちます。あるいはですね、もっとかっこよくしたら、例えば光が当たってるのはこっちだとしたらちょっと飛ばしてあげるとかするとかっこいいですね。こういうふうにですね漫画の中でも光源を意識するっていうのが大事になってきます。光源を意識すると結局ね何にたどり着くかっていうとデッサンなんですね。デッサンです。ですから、パースペクティブ、あくまでもこれはパースの空間の当たりとして使用しますので、最初ね丸いもの書かなきゃいけないなという時にガイドとして使って、いざ書く時になったらしっかり陰影を出す、デッサン的に書いていくという必要もあります。さらにね、じゃあ四角いものはどうなんだいっていう話なんですけれども、はい、四角も同様ですね。立方体、っていうと今度は丸よりも面が分かれてますね。分かれているので影の取り方は非常に簡単かなと思います。ここの面よりもこっちの面は暗い、こっちの面よりもこっちの面は暗いよ、結構それがはっきり出るのが立方体になってきます。なので例えばこういうビルに関してはどっちの面が暗いのかななんていうのを考えてあげると出ます。例えばこの面が暗いですよ、この面が暗いですよ、影ができてますね。というとこっちの面から光が当たってますよねっていうふうになりますよね。かなり立方体に関してはですね光は取りやすいですがですね、面の中で濃度を変えるとかですね、こういうところがデッサンとのちょっと違いかなと思います。漫画の中ではあんまりそういうことしないんですけど、デッサン的に書くとねこの辺が濃度違いますけど、漫画はね単調でいいかなと思います。そんな差があります。必ずですねパースの中に、空間の中に、物体があるよ、そこを意識して、絵を描き進めていっていただきたいなと思います。このパースペクティブのですね、なかなか1回で理解するっていうのは難しいと思います。いろんなものをですね、例えば写真、これは何点透視にした方がいいかな、いうふうに分析して自分で描いてみる、すると身につくと思いますので、じっくりこれも取り組んでみてください。